ワールドラバーで大ヒット、リピーターが続出、レシーブが楽しい究極のチャンスメイクラバー、アポロ5超極薄。ワールドラバーマーケットのグッチーです。本日のゲストはヨーヨー卓球代表兼コーチの川口ヨーヨーコーチです。川口コーチは全日本社会人一般男子シングルスで5位に入る実力者です。日本最上級のペオモテプレイヤーです。東京の東中野と西日暮里に2つの卓球場ヨーヨー卓球がありますが、東中野店をメインに西日暮里でも月に数回レッスンをしています。レッスンの詳細については概要欄をご確認ください。川口コーチはヨーヨー卓球という YouTube チャンネルも運営しています。川口コーチのチャンネルに興味がある方は概要欄をご確認ください。本日の動画のテーマは川口コーチが使う2種類のドライブについて解説していただきます。下回転のボールに対するフォアハンドドライブの打ち方です。この内容はペンの裏ソフトとおもちソフトどちらも活用できる内容になっています。川口コーチは日本の全国大会で勝利を積み重ねてきた実力者で、実際に使用してきた2種類のフォアドライブについて解説してくれました。ペン表スタイルは相手の下回転に対する対応が非常に重要になってきます。下回転に対してスマッシュが打てることが理想ですが、相手が強い選手の場合、質の高いツッツキを使ってくるので、それに対してスマッシュを打つとリスクが大きく、ミスが増え自滅をしてしまうことがよくあります。そこで質の高いツッツキに対して表の2種類のドライブが必要になってきます。この技術をマスターすることで下回転に対して安定した攻撃が可能になり、ペン表スタイルで安定したプレースタイルを築くことができます。質の高いツッツキに対して攻撃したい方、自滅せず安定したプレーをしたい方はこの動画は必見です。私たちはこの動画を30言語に翻訳し、卓球で世界をつなげる活動をしています。卓球技術に興味がある方はぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。動画の感想やリクエストがあればぜひコメント欄に記入してください。皆さんの反応が私たちの動画を作る力になります。皆さんこんにちは、ヨーヨー卓球の川口ヨーヨーです。今日はですね、ツッツキに対する、2種類のドライブを説明したいと思います。よろしくお願いします。じゃあ、1個目なんですけど、肩甲骨で打つドライブですね。結構これはペン表じゃなくてペンの裏の人も使うドライブですね。一撃で抜きたいとき、いやちょっとパワー出したいとき、あとは相手がちょっとこうカットマンとかのときに使いますね。でまあ本当に肘と肩甲骨でやっぱしっかり引いてやって、でやっぱりこうまあ下半身は下のイメージですかね。で上半身、腰から胸あたりは後ろに。で右のお尻、股関節あたりにパワーがやっぱり入るようにして、で捻転してる、捻転差ですね、下半身は踏ん張って上半身は回ってると。よくありがちなのはなんですかね、下半身ごと回っちゃうとか、左肩も入りすぎちゃうとかじゃなくて、ある程度下半身しっかりしてる、股関節から上半身が回ってる、である程度胸も、開いている状態です。これはまあ肩甲骨っていうんですけど、右の肩甲骨が詰まっている状態、胸が閉じてたら肩甲骨閉じてこないので、しっかり後ろの肩甲骨を閉じてやって、肘と肩甲骨で引いてやって、あとは少しだけ円、自分は結構内から外に回すようにして打ってます。自分はちょっと内から外に回しながら遠心力を使って打ってますね。で当たる瞬間にちょっとだけ手首に力入れてやって、なんかこう回ってくるものが当たる瞬間にインパクトして、あとフォロースルーは、まあ右足から左足に軸が切り替わる感じですかね。
結構ありがちなのは右から左にって言ったら右から左に片ごと流れちゃう人がいるんですけど、自分はやっぱりこの右の軸から左の軸にしっかりピタッと移り変わって止まっているってイメージで、右から左というか右軸左軸の切り替えっていうイメージでやるようにしてます。はい、次2つ目なんですけど、まあ、1個目結構あのパワーのあるドライブなんですけど、裏の人だったらいいんですね。ここまで行ってしまったら表次戻れなくなったり結構厳しくブロックされて厳しくなるんで、あのちょっと小さめのドライブっていうか前腕を使った、まあ、肩甲骨はもちろんちょっと使うんですけど前腕主体のドライブをちょっと説明したいと思います。で裏の人は多分前腕主体だけでいったら絶対ネット落ちちゃうんであまり使わない方がいいです。表の人が結構いいと思います。でですね、あの肩甲骨もちょっと入れるんですけど、基本的にもうさっきはお尻の方まで引いたんですけど、あんまりお尻、右の、あの膝の、なんですか、太ももの延長線上ぐらいまでしか引かなくて、で、ちょっと肘から先を少し緩めてやって、当たる瞬間に握る、ギュッて握る。で、この時は、擦るとか遠心力っていうよりも、もうちょっとこう弾くような感覚で、かけていきます。これ重心移動も軸移動もあんまりしなくてよくて、あの右足に残したまま、そうしたら次は戻りやすかったりとか、あとやっぱ相手の選手がタイミング取りにくかったりもするんで、そうです、本当に緩めて右足軸決めて少しだけ緩めてやって当たる瞬間に握る。余裕があったらちょっと振り抜いてもいいですけど、あんまり振り抜かないですね。そうですね、軸のお願いします。じゃあ小さめにお願いします。海外発送をスタート。世界228カ国にお届けします。詳細は概要欄をご覧ください。卓球で世界をつなげよう。